では音符の7回目ですね。一拍の中に入る音符を16種類に分けて、それを4つ組み合わせて1小節のフレーズを作る練習ですけども、ついにラストの7回目です。今回新たに14、14ダッシュ、15、15ダッシュの4枚のカードが追加されますが、これで16種類23枚のカード全部になりますので、もうあとはね、組み合わせ放題ですよね。はい、ということで早速やっていきましょう。14はこうですね、うたあ、あ、14ダッシュはあたうう、15はううた、15ダッシュはあああたになります。この下の手順というところを見てもらえますとですね、14番はうひいい、14ダッシュはあひううになっていますよね。このうとかあっていうのは発音しないところですね。伸ばしてるか休符かどっちかなので発音しません。っていうことは14も14ダッシュもタイミング的には同じところでしか叩かないということで、発音が同じものにはダッシュをつけてます。なのでちょっとパッと見違うように見えますけども、14と14ダッシュは同じタイミングで発音します。はい、次に聞こえ方なんですけども、正確なタイミングで練習してもらいたいので、16分音符でメトロノーム鳴らしていきます。1枚が1拍なので4拍ですね。1小節分を叩きます。では14番いきます。1、2、3、4、14ダッシュいきます。2、3、4、15番いきます。1、2、3、4、15ダッシュいきます。1、2、3、4。はい、今14ダッシュと15ダッシュのこう伸びてる感じの音はこうこんな感じでイメージしていただきましたけども、実際には音聞こえてなかったので、14ダッシュと14番、15ダッシュと15番は全く同じように聞こえたと思います。こんな感じで発音が同じ音にダッシュをつけてる感じですね。14ダッシュっていうのは8番の音符のこう前の音、この最初の音にタイがかかってますが、8ダッシュではなくってタイミングが同じ14番にダッシュつけます。15番も10番の音符にタイがかかってますけども、10ダッシュではなく15ダッシュになりますので、ここは注意してください。はい、次に手順なんですけども、14と14ダッシュはこちら見てもらいますと、うひいい、ひのとこ叩いてください。丸がついているところですね。ここで発音します。ここしか発音しません。14ダッシュはあひうう、15はううひ、15ダッシュはああひになります。16分音符系の練習をするときは、一拍の中の最小単位を16分音符にします。で、その最小単位の音符、つまりこの場合16分音符なんですけども、その16分音符で一拍、まあこのカード1枚ですね、もう全て16分音符で埋めます。すると16分音符は4つになりますよね。一拍っていうのは四分音符1つ分なので、16分音符っていうのはそれの4分の1ですよね。なのでこうなりますよね、全部埋めると。で、これの表拍を右手が担当します。裏拍を左手が担当します。じゃあこういう手順になりますね。ミヒミヒになりますね。で、休符と伸ばしているところを空振りするっていうのがナチュラルスティッキングの考え方です。今空振りって言いましたし、さっき叩く時も私空振りしながら叩いたと思うんですけども、空振りっていうのはイメージの話で、実際に曲の中でフィルインとか、まあ、リズムパターンとか叩く時も空振りっていうのはまあしません。
早い曲になると空振りするっても逆に難しいと思うので、の考え方ですね、空振りしてそこは叩かないっていうので、ナチュラルスティッキングの手順決まってますので、の空振りは実際はしなくても大丈夫です。じゃあなんでこのナチュラルスティッキングをこんなにおすすめしているのかと言いますとですね、白の頭を必ず右手でいきたいんですねはい、白の頭が右手だったり左手だったりするとフィルインがね安定せずにドタバタになっちゃって、そこだけ走ったりもたったりゆっくりになったりしちゃうんですね。なので初めのうちはもうすごく叩きやすいんでね、このナチュラルスティッキングで覚えてください。ちなみに私はもう今は初心者ではないですけども、リニアドラミングとか手数系のドラマーではないので、今もかなり基本に忠実に叩いてます。でたまにフィルインで3ストロークとかパラディドルとか入れると逆におってなりますので、別に狙ってるわけじゃないんですけども、まあとにかく叩きやすさ重視でプレイしています。はい、ちょっと脱線してしまいましたが、この一拍を全部16分音符で埋めるとこうなりますね。で、上にミヒミヒって書いてますけども、これを見てもらうと、14はミヒミヒ、2つ目のヒのところ、2つ目の16分音符のところで発音なので、これは左手が担当ですよね。で14ダッシュも、あひうう、まあ、あもうも、発音しないので、全く14と同じ2つ目のところで発音しますので、左手が担当になります。で、15と15ダッシュは、ミヒミヒ、4つ目のところで発音しますよね。なので、これも上見てもらうと、左手が担当になります。こんな感じで自動的に手順が決まってきます。はい。で、音符の長さはですね、距離で表しますととても分かりやすいんですけど、四分音符を100メートルとすると、8分音符は50メートル、16分音符は25メートルになりますよね。なので、これを見ていただくと、14は25メートルが休み、で、普天8分音符なので、普天8分音符っていうのは、16分音符3つ分ですよね。なので、75メートル発音。で、14ダッシュは前の音が25メートル分伸びてきて、その後25メートル発音。で、その後50メートルお休み。15番は75メートルお休み、25メートル発音。15ダッシュは75メートル前の音が伸びてきて、その後25メートル発音という感じです。はい。それではですね、最後にこれまで出てきた15個の音符に今回の4枚のカードを足しまして、全部で23枚のカードを全部使いまして一小節のフレーズを作っています。まあ今回最終回なのでね、もうレベルマックスですが、最後まで一緒についてきてください。で、叩き方と手順を一緒に確認していきましょう。1段につき4回繰り返します。この練習をするときは四分音符でバスドラム踏んでください。手がお休みの時も足は踏み続けます。それでは始めていきましょう。